誰にも相談できないことを相談すると、仕事から帰ってきたらね、なんか北海道すすきのラブホテル内の殺人事件、あの首なし遺体が発見されたっちゅうのでさ、なんかニュース報道でこうなんか結構こうやってるみたいなんだけど、こういうね猟奇的殺人事件っていうのはやっぱこう定期的に起こるんですよね。でまあざっくり説明しますね。で報道見てて、よくわかるのはさ、なんか不思議な家庭環境があってね、なんか精神科医の、父親が死体損壊だか死体遺棄に関わった、いや死体を捨てたっていうのは関わったみたいなのでね、逮捕されているらしいですけどね。まあまあまあ、こういう不思議なね家庭ってね出てくるんですね。これはね裕福だ貧乏だってのは関係なしにね、不思議な家庭環境ってのが出てくるのね。それがねなんかある時ね突然なんかこう世の中を騒がす事件を起こしたりするっていうのがあってね、これはね閉鎖的なね家庭の中で起こるんですね。家庭の中の秘密があるんですね。この中でねなんかとてもねなんか不思議なね不思議な出来事が起こるんですね。でね、はい、あと細かいことはこれからどんどん報道ではっきりしてくるんでしょうね。で今日はもうざっくりね、死体、頭部切断の理由ですね。頭部切断の理由はもう、一つはサディズムですよね。シリアルキラー、連続殺人犯でね、切断そのものを楽しむとかね。その遺体の一部っていうのが、自分のお土産、自分の記念品っていうね、性的快楽のための殺人で、頭部切断っていうのがあるんですね。あとはもう一個ね、捨てるためね、細かくする、人間一個を持っていくっていうより、ほらもうバラバラにするっていうのは捨てるために、そういう切り落としていくと。で今回は身元を分からなくするためとかではないよね。今はもうほら DNA 鑑定だとかさ、なんかいろいろ首だけ取ったって全部ね、なんとか捨てなきゃなんないからね。そうしないともうバレちゃうからっていうことは、どういうことかというと、今回の事件ってね、多分ね捨てるために一応首切ったけど、これはあかんわって、もうね細かくするのは手間がかかりすぎるわって途中で諦めたんだとね思いますね、多分ね。だからこれからの捜査でこれははっきりしてくると思いますよ。細かくしようと思ったけど、これはとても時間がかかって大変だっつんで諦めたんだと思いますね。だから頭だけ切って諦めたんだと思います。で初めて出会った人の首を切り落とせるのってこれ無理っすよ。これ明らかに計画的ですね。だから刃物持ってね、ほらこいつを殺してなんとかしようと思って道具持ってたんでしょうよ。初めて出会ってねっていうことではないと思いますね。これね計画的だと思いますね。でね、つまり知り合いだったんでしょ。だから被害者、情報がね、まだまとまってないから何とも言えないんだけど、なんか近くのディスコイベントに行ってるっていうのをこう、事前に分かっ
ってそれで殺害しようとしたんでしょ多分、うん、それであの一家がね一家が協力して殺そうということになったんでしょうね。なんか計画的だけどとてもずさんな計画だなぁと思いますね。これはねあこれもねあの社会学です。うん、社会学です。これ、はい、社会心理学の方ですね。